はいはい、こんにちは。アリアです。はいはい、こんにちは。アリアです。今回は今日発売のゴッドイーターズ3やっていこうと思います。いやー、長かったですね。確か発売日発表されたのが9月10日とかだよね。そこからだとたったの3ヶ月のようだけど、正直言って長かったよね。待ちきれなかった。そう、何が言いたいかって言えば、もうね、辛抱ならんぐらい楽しみだった。そういうことですね。では早速やっていきましょう。心配そうな顔すんな。俺たちは死なねえ。絶対だ。次は PW-01408。 お前だ。適合試験を開始します。気を楽にしてください。第一段階、食塊による侵食を実行。侵食開始を確認。続いて第二段階、人機を実装。最終段階、対抗適応型オラクル細胞を移植。食塊による侵食の中和を確認。バイタル正常域に復帰。判定、適正あり。おめでとうございます。あなたは対抗適応型ゴッドイーターに認定されました。生き残ったか。後半ってこの辺りじゃ見なかったレアものだな。どうだ、人間やめた気分は？おい、勝手に死ぬなよ。お前の命はこの港のために使うんだ。さあ、この契約書にサインしろ。お、男にもリボンつくなんて思わなかったよ。ちょっと気に入っちゃったな。これでいこう。ヘアスタイル、ヘアカラー、アクセサリー AB はいつでも変更できます。オッケーオッケー。おい、行くぞ。お、成長してる。どうした、ぼーっとして。悪い夢でも見たのか。シャキッとしろよ。次の仕事のこと聞いてきた。相当濃い場所だ。俺もお前もそろそろおしまいが近いってわけだ。濃い海域の中で戦い続ければ体は朽ち果てる。
仕事ができなくなった俺らを港の連中が海外しく世話してくれるとは思えない。いずれ生命線である変色因子の投与を打ち切られて、あるいは荒神の蒔絵かおとりにでもされてさようならか。絵に描いたような俺たち英治の末路だな。ああそうだ、俺たちは死なねえ、絶対だ。俺たちはたくさんの思いを背負ってる。守ってやれなかったこいつらの思いを、俺はこいつらに誓ったんだ。どんなことがあっても諦めねえって。だから絶対に死ぬなよ。一緒にたどり着くんだ、俺とお前で明日へ。ふう、今までのゴッドイーターとはね、だいぶ趣が違うよね。まあ体験版やったからね、多少は知ってたんだけど。貴様には仕事が発給されたはずだ。無駄口を叩く暇があったらさっさとモニターを確認しろ。ほう、命令違反は懲罰室行きだぞ。出られる保証はないがな。おーん、君もゴッドイーターなんだね。ちゃんと腕輪がついてる。ヒル、またゴミ拾い行かなきゃ。ああ、マール。ショー。もうやばそう。ああ、オッケーオッケーオッケー。お？あれ？ブラスト帰ってきたの？あれ？これブラストじゃない？どっかに書いてないのかな。まあまあレーガン使っていこうかな。せっかくだしね、今作からレーガンホタテにして、あとはまあもういいか。よし行こう。ん？216から234、ランク1。おお、こんな演出が。管理運用規定 D1、 うんうん。あ、チュートリアルですね。オッケーオッケー。よし、初ミッションだ。してるのか。どこのチームだ。サルベージを来い。頼む、死にたくない。気にするな、奴らは餌だ。お前たちはお前たちの仕事を果たせ。早くこいつを解除しろ。ペニーボート専属エンジン、ハウンド1、ハウンド2の高速解除の処理を開始する。行け、狂犬ども。行動範囲はこちらで制御している。任務外のことをすれば分かっているな。ああ分かってるさ。行くか。生きて帰るぞ。ちょっと主人公イケメンに過ぎちゃったかな。用意したプログラムに従い、順応を行え。順応後は即時帰還。アイテム、アイテム。ああ、想定外のことが起こるかもしれない。その時はこっちで判断させてくれ。無用な戦闘は人気を失う可能性を高めることになる。不許可。確かこの銃だけのリザーブあるんだよね。
支障がないか確認作業を行え。ああそうかい。そっちはどうだ。俺は問題なさそうだ。まあチュートリアルだしね。せっかくならアイテムを収集して。方向感覚は問題ないか。正面を向いてみろ。お、敵だ。体験版でいた雑魚やね。お、まだあの、なんだっけ、ブラッドアーツじゃなくてバーストアーツ出ないね。よし、先手を奪った。この状況下でも十分に戦えているな。ガンホームでの戦闘もあり得る。変形に不利がないか確認しておけ。そんな本もあったっけ。多少変わってるよね。おっと難しいな。ガンフォームによる攻撃はオラクルポイントを消費する。近接攻撃でオラクルポイントを回復しながら戦うといい。おお、芯のが柔らかい。ダメージ安いね。こちらハウンドワン。この辺りの荒神は一掃できた。こちらブルワン、まもなくポイントアルファに到着する。助かった。今度こそもうダメかと。簡単に諦めるな。ここは泣いて助けが来る世界じゃない。よし、じゃあ帰るか、牢獄へ。さっき逃げ遅れた連中全員無事だった。やったな。体張って稼いでも上前は港の奴らに跳ねられる。だが俺たちの命だけはそう簡単に操らせない。俺たちエイジが誰の指図も受けずに大手を振って命を燃やす場所、そんな場所を作ろうな。いいこと言ってんじゃん。うわ、言って言ったぞ。監守に随分やられたらしいじゃん。また命令違反。一緒に組むと大変だね。てめえジーク、戻ったのか。ああ、本日もお勤め完了。なあお前、今度は俺と組めよ。だよ、ここは即答 OK だろうがよ。このジークペニーウォートと組めることをありがたく思って涙するところだろう。ふん、腕前の話をした方がいいんじゃないのか。ユーゴは根が真面目だからさ、退屈だったろ。今度マジすっげえ技見せてやるからよ。遊びじゃねえんだぞジーク。ほらこれだ、分かってるっつーの。そうだ、他のチームのやつが言ってたんだけどさ、ここに近い港が海域に飲まれたって聞いた？いや、初耳だ。だが港が海域に飲まれるなんてニュースでもないだろう。一つならね、それがだんだんこっちに近づいてきてるって話だとしたら、
どうする？回乱が起きてるってことか。さあ、そっから先知ったところで俺らにできることないっしょ。せいぜい腹くくっておこうかなってね。確かにな。にしても回乱だとしたらちょいとハードだな。はあ、なんかほんと随分な扱いじゃない。前までは多少ね、いい生活を送っていたのに、こんなもう監獄生活始まっちゃいましたよ。奴隷みたいな扱いですね。はあ、こんな中、回乱というね、危機も迫っている中で第1回は終了とさせていただきます。お疲れ様でした。早くね、続きやりたいんで今回はここまでで、それじゃバイバイ。